使命だわ。一人一人の物語が。私なりの正義を。アッス、わしアスカ。水も滴るピッチピチの忍び学生じゃよ。じいちゃん、私の体を返してよ。まさかこのわしが裏若き乙女の姿になれるとは。長生きはするもんじゃの。じっちゃん、感動してないで、早く私を元の姿に戻してよ。ちょっと待ってよ。じっちゃん、私の体で何をする気なの。安心するんじゃ、アスカ。同年代の娘たちと楽しくスキンシップをしてくるだけじゃからな。何かいつもと雰囲気が違うような気がしますが。そんなのは気のせいじゃよ。わしはアスカじゃ。正真正銘アスカ 120% じゃよ。じゃよし、いざ尋常に舞い散れ。やはり今日のアスカさんは何かおかしいです。横島の気が体中から染み出しています。半蔵流乱れ咲き。うむ、やはりスキンシップは大切じゃの。アスカ、待ちなよ。これは新郎ちゃんたちがお揃いじゃの。ほら、あなたは本当にアスカちゃん。そうじゃの。アスカってのはこんな自虐臭い言葉を使うやつだったか。疑うのも無理はない。まだまだ知り合って日が浅いからよ。じゃからお互いをもっと知るためにスキンシップを始めるのじゃ。一気に片付ける。尋常に舞い散れ。おかしい、絶対にこいつはアスカじゃねえ。わしはアスカじゃよ。おい、この通り。お姉ちゃん、もうダメ。ナイスボール。
邪神。見た目はスカちゃんだけど、なんか違う気がしますね。妖魔にでも取り憑かれちまったのか。それなら力ずくで叩き出してやるぜ。激しいのがお好きだわの。望むところじゃ。やっけやっけ。じゃあこれじゃあこれ。気合が足りない。いくよ。ギター上手。結局。触れ合うことで分かり合える。素晴らしいの。よし、大したことなかったね。自分でも信じられない評価です。アスカ、舞い忍びます。任務開始。アスカ、今日のあんたからはデンジャラスな匂いがするわ。あー、そうかな。そんなこともないと思うんだがね。ちょっとなんかテンション低くない？これは何とも触れ合いがいのない子に出会ってしまったね。どういうことよそれ。いやまあ言葉の通りじゃん。ふざけないで、料理でもちゃんと触れ合いなさいよ。サムプレッシュ突破。そこだそこだ。
まあ小さいのは小さいのでありじゃからな。元気を出すんじゃぞ。よし、大したことなかったね。自分では信じられない評価です。どんどん強くなっていきますね。Yeah.
こいつでとどめだ。ここまでだな。デッドボックス。切り捨ててやろう。
アシカ、わしが悪かった。二度とお前の体を悪用はせん。今回は許してあげるけど、こんなことはもう二度としちゃダメだよ。ほれ帰るぞ。私はちょいとばかり疲れちまったしね。そうか、ならわしがおぶってやろう。アスカさん、ようやく見つけましたよ。よくも好き勝手に体をまさぐってくれたな。みんな違うの、あれはじっちゃんが。うわー、じっちゃんのバカ。Huh?